US 配列でリモートワークしてる人、これ聞いて。ケイッチ論計算。1、395件調べた。薄型メカニカルで、集合値の結論は、持ち運べるのに打鍵感ちゃんとある。Mac、Windows 切り替えも3秒。ただし日本語配列の人は買うな、US 配列しかない。それとメカニカル初心者も独特の薄さで後悔してた。それ以外は1日33円でカフェでも自宅でも